皆さんこんにちは。教育 ICT の実践とノウハウをお届けする IT チャーズ TV、 教育 ICT コンサルタントの小池です。玉川大学の小坂井です。さて小坂先生、2022年、教育 ICT どうなりそうか予想を聞かせていただけますか。予想ですか。そうですね、ギガスクールもある程度進んできたので二極化が進んでくるんじゃないかなというふうに思ってます。なるほど。二極化ということは ICT を活用できる学校とできない学校がこう分かれてくるということですね。そうですね、ちょうどこうコロナ禍でですね、こう前倒して進められてきたわけなんですけれども、今後はこう導入のところから活用のフェーズにいかに進んでいくかってところがポイントになるんじゃないかなというふうに思います。はい、ということで今回のゲストをご紹介したいと思います。今回のゲストスピーカーはこちら、情報通信総合研究所の平井総一郎先生です。ギガスクールといえばこの人ということで今回お招きしましたよ。そうですね、平井先生といえば我々 IT チャーズの中でもですね、非常にギガスクールにお詳しい先生ですので、こう様々な自治体だとか教育現場を見てきた、そのお話なんかしてくれるんじゃないかなというふうに思います。はい、楽しみですね。それでは行ってみたいと思います。ゲストスピーカーは情報通信総合研究所の平井総一郎先生。プレゼンタイトルはポストギガの学びを求めてです。平井先生お願いいたします。どうぞ。情報通信総合研究所の平井です。今日はポストギガの学びを求めてということでお話をします。前編が2021年ファーストステップということでお話をします。これは今回新学習指導要領の学びを支えるためにギガスクール構想で ICT 機器の整備が行われました。これがファーストステップです。1年かけて ICT 機器がほぼ日本の全部の小中学校に行き渡りました。ここからが ICT 活用のフェーズに入った1年間だったんですね。日本中の学校が戸惑いながらも取り組んできました。そこでこのファーストステップを乗り切るためにどういった切り口が必要なのかなと考えたときに、うまくいっている自治体の様子を見るとこの5つが当てはまるんじゃないかと思います。まず使う、とにかく使う、いつでも使う、どこでも使う、自由に使う、この5つです。特にこのまず使う、とにかく使うというところは大事なポイントがあります。ギガスクール構想はとにかく突貫工事でやったような事業でございますので、この中でやはりいろんな不都合があるんですね。整備の漏れたところ、十分でなかったところがあります。これを全部出させなきゃならない。使わなければこのボロは出てこないんです。だからとにかく使って何が足りないのかっていうことを考えていくことが必要です。そしてもう一つ、ただ使うにしても方向性が大事です。スモールステップと言いますけども、ただ小さいだけだとダメなんですね。方向性があること、これに対して文部科学省は令和の日本型学校教育ということでモデルを示しました。ここがスモールステップの方向性です。この中で2つのポイントがあります。1つが指導の個別化です。個別対応と言っていても2種類あるんです。この指導の個別化はいわゆる基礎基本の部分ですね。この部分について個別で対応しましょう。これを ICT で活用するとなると AI ドリルですね。 AI ドリルで一人一人の理解度や深度に合わせて個別に対応ができるということになります。ここがポイントです。そしてもう一つ、これが大事ですね。学習の個性化、基礎基本に対して今度は活用の部分ですね。ここでは PBL、 プロジェクト学習ですね。ここが大事になります。ゴールは一つでもそれに行く道筋が多様になっていくということ、またゴールが多様になる場合もあります。ここでいろんなツールが必要になってくるわけですね。ここはちょっと後で詳しく説明します。となるとこの PBL で明確なゴールが必要になるわけです。そしてそこの切り口は、ゴールはアウトプットです。自分で考えたら必ず自分の言葉でアウトプットすることが求められます。ただ
これまで私たちの事業、学校でよく見る事業は教師主導で一斉教授型のものが多かったですね。これだと知識伝達なんです。インプットしたものをそのまま再生再現するアウトプットにしている、ある意味アウトプットの垂れ流しなんですね。こういった事業だとほぼ7対3で教師主導型になります。それに対して探究型の学びはプロジェクトですから、その課題の解決のために必要な情報を収集し、必要なものを選択し、それを自分で再構成再構築して発信するというアウトプットになります。こういった事業を展開していくと3対7で学習者主体になっていきます。ここの収集、選択、そして再構成再構築の場面で ICT が活用されます。ただそれだけじゃダメなんですね。アウトプットに対して必ずフィードバックを入れる、この振り返りがポイントになります。今例えば Google フォームなどのアンケート機能を使って生徒のフィードバックを集める、そしてそれをスプレッドシートの形で打ち出し、そこをさらにテキストマイニングで分析するということが進められています。これは私のセミナーのアウトプットの部分、フィードバックなんですけども、このようにアウトプット、フィードバック、インプットといった私の狙ったようなことを受講した方がフィードバックでくれます。ということはきちんと伝わったんだなということがこのデータから見えるわけです。そしてもう一つ、 Google ジャンボード、こういったものも使うことも有効です。これはジャンボードの画面上に生徒の描いた絵が貼り付けてあります。それを共有して、そして学習者がいろんなフィードバックを返すわけですね。付箋の形で共有ができること、クラウド対応できているからこそできるフィードバックかと思います。事業においてはこのように、これからは一斉教授型から個別に行くんですけども、いきなりは難しいですから、こうやってグループ、小集団での活用が求められます。小さな集団でアウトプットをし合うということ、このように小さな子たちが2人でお互いの画面を見て説明し合う、また3人組で問題を解いたらば1人が他の2人に説明し合う、そしてこのように4人組で話し合う。この4人組の方向を見てください。顔の方向がみんな中央を見てますよね。こういう並べ方もあります。これを図示するとこんな感じです。3人組、4人組でもちょっとした工夫で、 ICT ではなくてもこんな風な場の工夫で子どもたちの学びをサポートすることができます。また一斉教授型の場合でも、一斉にやっていても先生と生徒の関係、通常はこのように誰かが自分の席で発表します。こうすると何人いても1対1になってしまうんです。ここでこの発表者が例えば電子黒板の前に来て、みんなに対して相手意識を持って伝えていくというアウトプットができる、このような形がいいんじゃないでしょうか。ご覧のように電子黒板の脇で、自分のタブレット等を見ながら説明するという授業がこれから日常的になっていくでしょう。アウトプットのある事業を展開することによって、これまでと学びが変わります。そして学校全体が変わり、そこで学ぶ子どもたちの未来が変わっていきます。今はとにかくやってみる、そういうフェーズです。来年の活用ステップアップに向けて、残る3学期つべこべ言わずやってみてください。市川工業高校電気科の片岡です。スライドゥでギガタブを活かしてみましょう。ギガスクール構想が実質2年目です。ギガスクールの端末も配られました。もう使わないといけないな、でもネタがない、逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ、なかなか ICT なんか使ってらんないよという先生もいると思いますので、今回は簡単に使えるですね、サービス、スライドゥをご紹介します。このスライドゥはクイズや投票、コメント、
をですね、実行できる昔あったピンポンのようなソフトになります。まず料金は基本的には無料です。100人を超えなければ使えると思います。まず Google アカウントでログインします。しかしですね、ログインなしのクイックスライドというのもありますので、こちらもぜひ活用してみてください。まずログインしたらば、スライドグループというものをですね、作ります。これは何かというと、スライドグループの中に質問をいくつか並べられますので、例えば事業項目がそのスライドのグループになります。ちなみにこのスライドは1週間しか使えませんので、例えば2週間目にこれを使うとすると、別のこのグループを作る必要があります。それではですね、どんなスライドが作れるかというと、選択肢であったり、クイズであったり、評価であったり、まあ、先生方がですね、授業で簡単に使えるようなスライドが作れます。それではですね、選択肢のある問題、お題目と選択肢、これだけですね。続きまして、クイズを作ろう。その時はお題目とクイズの答えと、それから何秒でこのクイズを答えるか、それから正解はどれなのか、こんなものを設定します。そして先生方の授業評価、例えば星いくつというのをですね、簡単に設定できます。こんなものを設定した後に、生徒にですね、コードを提示するか、または QR コードをプレゼンテーションのアプリかなんかで生徒に見せます。そうするとですね、再生ボタンを押すとこのスライドが実行されますので、実行すると生徒の iPhone や iPad の端末も自動的に切り替わります。では生徒の画面を見てみましょう。こんな画面になっています。結果はリアルタイムに表示されます。クイズはタイマーも表示されます。スライドを使うとですね、板書の授業もバージョンアップします。これまで板書だけでギガタブ使わなかったなという先生方も、最後の3分ぐらいでこのギガタブをスライドを使えばですね、かなり面白いものになりますので、ぜひ活用してみてはいかがでしょうか。授業への ICT 導入を簡単にするスライド、ぜひ使ってみてください。はい、はい、ということで、情報通信総合研究所の平井総一郎先生のプレゼンをお伺いしたくするのいかがですか。はい、さすが平井先生ですね。コロナ禍もあって、私自身はなかなかの学校だとかですね、自治体の訪問ってできなかったんですけれども、改めてですね、現場を見る大切さっていうところがよくわかりました。また現場の工夫という点では、インプット型の学びからアウトプットに行くにあたって、グループ机の並び方をこう工夫するって、これすごいいい取り組みだなと思いました。はい、私も全く同感ですね。机のこうで取り囲みだとか、ああいったこう環境づくりっていったようなところでですね、学習の効果も変わってくるでしょうから、現場の先生もぜひ参考にしていただきたいと思いました。はい、といったところでお時間になってしまいました。 IT チャーズ TV は毎週水曜日の夜に配信しております。ぜひ YouTube のチャンネル登録をして来週もご覧ください。それでは皆さん、また来週お会いしましょう。番組 MC は教育 ICT コンサルタントの小池と玉川大学の小坂井でお届けしました。 See you next week!